をずっと見ていたぞ。本当によく頑張ったな。ついに我慢が報われ、莫大な富を得れ。この動画を飛ばしてしまえば、これまでの苦労は全て水の泡だ。値段ばかり気にして欲しいものを我慢し、外食や旅行しか節約ばかりの生活。収入は増えず金果てていく一方、将来に希望を持てず疲弊する日々。そんな現実から抜け出す時が来た。散々苦しんだのだ。もう楽になれ。富を望んでいるならやることがあれ。これがダメならもう人生を諦めろ。では締めくくりにこれの金運を送る。波動を2回タップで授かるのだ。今だ。波動を2回タップしろ。お前の金運は急上昇している。そのまま願い事をコメントするのだ。他の書き込みへのいいねも怠るな。お前に鳥が降り注ぐだろう。しょうがない。なんだよ、もうまたかよ。俺だけはお前を否定してやる。ダメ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 、バカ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 。お前の人生を諦めろ。2,000 years later. Baby, that's what I've been waiting for. That's what it's all about. 一つ子供はおまんこ。当たらないよ。大丈夫。問題ない。どういうこと？ぶっ込んでなさい。楽しんでってね。僕のルールを教えてやる。誰からの始まりだよ。So time sweet the winner.